曇ってきましたね。午前中天気良かったんですけど曇ってきました。確かに本当に、そう言われてみたらね。今日は2月14日バレンタインデー。俺嫌いじゃないよ。あ俺嫌いじゃない。バレンタインデーにおっさん2人でキャンプします。で、今から設営します。じゃあやってみよう。というわけで今日も楽しみます。雨がさっきから降り始めました。テントの屋根に水溜まっとるん違う。出たね、やっぱね。安野先生です。味が一緒でまさにテストをかぶるね。これにさらに厚揚げを、俺の厚揚げを半分こっちに持ってくるとさらにかぶるね。さらに俺のしめじをあげるとさらに同じになるね。トマトが入ってるか入ってないかの違いと、俺の鳥焼け。俺は一応9。なんて言ったって一応長門だけに長州度だけね。俺のはそうでもないよ。鶏肉やし207円。俺600なんでした。マジで？牛バラ？牛切り落としや。細切れ探したけど細切れってなかった。一応これに柚子が用意した。食べるときにって感じ？そうやね。皮を削るって感じ？絞らないよね。皮よね。残念ながらね、削るやつがないから切る。食べるときにもちょっと削って柚子は皮がいいんですよ。柚子は皮がいいですね。よし、こんなもんかな。ああ、いい香り。で結局味噌入れんのかいね今日。味見て、で味変するときに味噌入れます。今日は出来上がり。楽しみ。海に出ます。今から海で朝食。うどんカレーすき焼き、違うトマトすき焼きうどん。うわいいな。昨日のきのこ鍋うどんとライスバーガー。オリオンかい。ウミネコって本当にこう猫の鳴き声に似とるね。あそこの流しにさ、猫がいるので注意してくださいって書いてあったね。あ、本当。で、俺それがあったから、ゴミがさ、あるじゃん。ゴミ袋。あれをちょっと
猫に食われちゃいけんと思ってすごい気にしとったよね。あそしたら夜中パッと目が覚めた時に猫の声が聞こえたと思ってガサガサガサって聞いて、で袋をさそのまんますぐこう片付けようとしたんよ。でよく聞いたら鉄のいびきやった。猫の鳴き声みたいにね。猫の鳴き声みたいな。にゃーって言った。よう聞いたら鉄のいびきやった。で、そんなことある？そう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 。またこうやってやりよってなんか水こう飲みよったらまたニャーって音がする。また猫かと思ったら鉄のいびき。にゃーって言ったのね。なんかね、無呼吸症候群じゃないけど、うわーっていうような感じで。ああ、本当。こんなあったかいことある？ない。っていうぐらいで。11度、12度だった。朝はね。いただきます。今日7時1分が日の出なんよ。見えんかったけど、あっちの方は日が当たっとるね。多分あれよね。あっちな。あっちか。あっちから当たってる。そうか。あっちから出るかと。あそこやろ。あの山を見よったわ。多分もうほんとね、あの高だな。ではお疲れ様でした。お疲れ様でした。 2月15日の朝です。はい。 2月ととても思えない暑いね。これね。もう1枚になってる。これはいつに撤収も終わりましたので、今日はこれで帰ります。また、そのうち。それでは、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。